説明しよう。ストグラとは、仮想都市ロスサントスの一住民として第二の人生を歩むストリーマーサーバーである。住民たちは様々な職に就き、キャラクターになりきり生活をしている。そんな街の一人の警官のお話。ねー、駅側だわ、駅側だわ。中一人、中一人やった。メイン側海側釣り46の走ってたかも、一人。上いるからね。中二人やった、中二人やった。オッケーオッケー、あと46へと46の方に走ってた、メインから。無理です、無理です。46側そのまま向かっちゃいます。心なき殺人、免許。なんで暇なんだ、警察今。パパラチしてない。そして、ついにハンドガンから解放されるわけなんですが、ショットガンとまあサブマシンガンどっちにしましょう。皆さん誘拐ですか？わかんないと思うんですけど、筋力タスクが1終わりまして、ほうほうほう、のハンドガンで10人倒して、それを護送まで完了するっていう、おお、タスクすごいね、うん、っていうのが終わりまして、SMG かショットガンが撃てるようになるんですが、すごい。どっちがいいと思いますか？わあ、でもショットガン倒れながら撃てるもんね、一応ね、弱気くん。まあ一応、うわ、どっち、ナズピー、弱木くんが SMG かショットガンがちゃんと撃てるようになったんだって。今までショットガン撃つと倒れてちゃったんだけど進化したんだ。そう、はい、どっちがいいと思うかって、 SMG かショットガン。あ、お前は一生ショ、ね、あのハンドガン撃ってろ、もう1個1個ありですよ。いや、 SMG じゃない、だって弱木くんハンドガンで3人にやるでしょ。これ今これ閉まることができないんだ。弱木くんもしかしてハンドガンの方が強いんじゃね。なるほど、その説はあるかもしかして。ハンドガンとショットガンは、あら、ショットガンでいいんじゃない。はい、わかんないけど俺。じゃあパチテンの選択肢により、うん、弱木層は転ばずにショットガンが撃てるようになりました。おめでとうございます。てててててててだね、レベルアップだね、すげー、はい、いいね。次のレベルアップは何かあるの？まだエリアルそれは分かんないのか。あ、次はアサルトライフルが撃てるようになったらいいな。なったらいいな。まあ、じゃあ筋トレ頑張んないとね。じゃあ ね、そうなんですよ。次はあの50人倒して、それを5層まで完了するとアサルトが撃てるようになります。あ、なるほどね、はい、まだまだだ、頑張ろう。ちなみにさ、はい、もうすぐ着きます。了解、了解です。ダンスでまで街で、みんな了解です。白い装甲車、多分先ほどキーモス先輩を跳ね飛ばしたものです。これ赤、裏の赤の車、これビックしようとしてるかも。してるね。で、処置離れてね、ヘリ離れてね。なんとかそれで護送して帰りたいね。一人じゃ屋根から降ろすんで護送行きます。あー、ザワールド、ごめんなさい、やばいな、これ撃たれた、撃たれました。マリニクラク城方面から。ごめんね、どうぞ。事故です、事故です。了解、事故です。走行車行かせて、サクッと乗った方がいいかも。走行車降りたら教えてください。回避。こうできた？できてない。ちょっと質問。めっちゃ車来てるから注意ね。地上の応援欲しいですね。ヘリ降りちゃった。あ、降りてる、降りてる、降りてる。上から覗きます、走行車。ごめん、事故。走行者の人、今 S 側から SW ら辺か、上から来る、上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 来る。抜いた、抜いた、抜いた、やった、やった。ナイス、拾いに行きます、拾いに行きます。外の周り、いや、止まった、一台止まったかも。止まってる、止まってる、あ、刺してる、刺してる。やりました、やりました、やりました。ナイスナイスナイス。強ハンドガンやん、しかもこいつ。
え、待って、俺強すぎる。そうですね、安全になったら下、ヘリ下ろします。まだいるっぽいですね、まだいるっぽいですね。それ、中ですか、中ですか、ボブキャ中。え、ボブキャ外、ボブキャ外、外ですね。多分赤いラークの車のことですか。ピン。あ、あざす、あざす。これ、ちょっとまだ隠れてていいです。あの赤いラークの車も撃っちゃいますね。了解です、了解です。屋根に乗ってる、S1 の屋根上、ワンチャン出血でダウンします、すいません。了解です、はい、ありがとうございます。この個人撃てますか、これ、このヘリ撃てます。振り出し、あ、これは板無視で大丈夫です。一人下ラークで走ってるやつがいるはずなんで気をつけてください。オールインと黄色のとこが戦ってるかも。ダウンしました、そいつ。了解です。うまうますぎなんよ。姉さん、これ俺らホイホイに引っかかりやしたぞ。ん？個人ホイホイに引っかかりやしたぞ。やってるぜ。なかなかやるな。捨て車検に使う。なんてやろうな。これ、もう拾えないです。すごい腕力。すいません、現場に個人が一人残ってるんですが、倒したんですが、もうちょっとすごい数持ってて拾えないです。誰か助けてください。僕らは行けない。ありがとうございます。気をつけてね。りょうきくん生きてる？
はい、生きてます。なんか今人がプリプリってなりませんでした。あの銃にその人たちが撃たれてしまった。あ、撃たれたら取れるんです ね、 ね。え、なんか減ってる。マジで減ってる減ってる。誰か途中で落ちた人います？これ合同、うん、すごいな。いや、横取りが多かったらしい。横取り、ね、めっちゃ多かったらしい。もっといたはず、なんか落ちちゃったかも。ここです。落ちたのお一人ですか？いや、多分ね、もう一人いたかも。どこだろう。もう一人見えてた。筋肉のミスです。どこですか？あ、いたいたいた、下にいました。下にいました。いました、すみません、いました。発見しました。よかったです。岩城くん、あんな連れてったけど全員やったの？全員やりました。岩城くん、天才すぎる。あちゃー、もう一人どこだ。どういうこと、岩城。たくさん、指名手配はなし。逃走補助なので300万ですね。はい、はい。勉強持ってます？はい、切っていいよ、710。はい、じゃあ、あの個人の方お願いします。どっちも切っていいよ。はい。そうだ、岩城さん。はい。さっきすごかったです。いや、もう本当は、ね、みんな生きてかれるとよかったんですけど。いや、私とほのかさんとセリーヌさんでずっと見てたんですけど、はい、すごすぎて拍手してました。すごーいって。本当すごかったね。ね、すごかったですよね、うん。いや、もうたまたま上を取れてたんで。いや、それでも、うん、だって何人ぐらい打ち倒しましたか？7人って言われました。いや、すごい。岩城さん強いって思ってましたよ、みんなで。ねえ、うん、大歓声でしたよね。なんか野球観戦してるみたいな、うん、ぐらい盛り上がってた。あかん、ちょっと強すぎた。女の弱気そうじゃない。